渡辺白泉の俳句。戦争が廊下の奥に立っていた。夏の海、水兵一人噴出す。ウグイスや製薬会社のホッチキス。バング説、明けて3期の死を報ず。我は恋、君は万華を告げ渡る。縄代に吊るす目のないカラスかな。鳥かごの中に鳥飛ぶ青葉かな。蛍よりパンをくれろと泣く子かな。十五という不思議な街を丘で見た。憲兵の前で滑って転んじゃった。玉音を理解せしもの前に出よ。いねえ無限、不意に涙の咳を切る。鳥たちに、かんなは見えぬかもしれぬ。街灯は、夜霧に濡れるためにある。霧一葉、落ちて心に横たわる。極月の夜の風鈴、せめさいなむ。火花の根に、赤き火の差す冬至かな。寒ガラス飛び上がりつつ土を見る。ああ小春、我らよだれし涙して。蓋のない冬空、底のないバケツ。おらはこの尻尾の取れたトカゲ面。曼珠沙華、昔花魁泣きました。